弟の店がどうなってもいいのか？夕日の差し込むオフィス。却下だ。突然大声が響き渡った。静まり返った部屋の中、彼は壁に貼られているボードを強く殴って、もう一度怒鳴った。おい、橋本。明日が有給だなんて許可してねえぞ。今日もいつものように俺を原因にして怒っている。直属の上司、金井匠は俺だけに厳しい。金井は俺よりも5つ年下だが、何人もの先輩社員を追い越して係長のポストにいる。そんな彼から見ると、俺の存在は受け入れがたいものなのだろう。中卒ごときが有給なんてずうずうしい。俺は絶対に認めないからな。ですが、有給申請は課長が通してくださいました。それに何度も言ってますが、俺は定時通信高校を卒業しているので、中卒ではありません。定時制なんて中卒と同じだろ。大体、なんで課長に申請するのか理解ができない。お前の直属の上司は俺だろうが。やっぱ中卒は使えねえな。金井はいつも俺を馬鹿にした言い方で怒鳴ってくる。いつもなら俺が諦めれば済む話なのだが、明日は大事な予定がある。だから、ここで引くわけにはいかない。金井係長が私の申請を無視し続けてるのを知って、課長が受け取ってくださいました。朝にも報告した通り、明日は弟の結婚パーティーがあるので、休ませていただきます。上司に向かって偉そうにするなよ、この中卒が。大声で怒鳴る金井に呆れて、困り果てている顔をする同僚たち。こんな時、俺をかばうと、かえって長引いてしまうので、最近は口を出すこともできずにいる。彼の実家が重要な取引先だということも懸念材料の一つだ。まあ、かといって誰一人金井の味方をする人はいない。だいたい平日の昼間に結婚パーティーをするなんて、中卒底辺の弟もバカなんだな。弟や列席者の職業柄、休日に集まるのが難しいだけです。そんなこと知らねえよ。明日は休まずに絶対に会社に来い。そんな。その時、奥の個室のドアが開いて、部長と課長が姿を見せた。もう退勤時間だというのに、いつまで騒がしくしているんだ、金井は。こちらまで丸聞こえだぞ。いえ、部長、橋本が無断欠勤をしようとしていまして。その言葉にすかさず部長が反応する。無断だと？橋本の有給申請は私が代わりに通したと君にも伝えたはずだ。いえ、ですが部長。金井、少し話をしようか。はい、部長。部長と金井係長が部屋を出ると、みんなは安心した様子で、おのおのの作業を再開したり、帰り支度を始めたりする中、俺の横を通り過ぎた金井は、小さな声で捨て台詞を残した。橋本、お前、覚えとけよ。翌日、俺は母と2人で結婚パーティーへと向かう。昨日の騒動のことは忘れて、晴れ晴れとした気持ちのいい朝だった。弟の和樹は、駅前の大きなホテルでパティシエとして働いていたが、自分のパティスリーを開くという夢を叶えるため、
少し前に退職していた。すでに入籍を済ませた奥さんと二人で経営していく店はオープン目前。今日の結婚パーティーはプレオープンも兼ねていて、二人の友人や元同僚をたくさん招待している。昼から夕方まで訪問時間は自由。ビュッフェ形式のケータリング料理と販売予定の商品をたくさん並べて、仕事の合間の時間でも顔を出しやすいようなパーティーを計画していたそうだ。俺たち家族は手伝いをしながら参加することになっている。母さん、兄ちゃん。店内に入るとタキシード姿の和樹が出迎えてくれる。和樹、よく似合ってるわね。いつものパティシエ姿もいいけど、今日はいつもに増して男前だな。照れるな。ありがとう。パーティーは大盛況だった。次々に集まる人たちとテーブルに積まれていくお祝いの品。俺の所属する企画部からも大きな花とプレゼントが届いたのが嬉しかった。広めのカフェスペースに置いてあるモニターには数十分おきにいろんな映像が映し出されている。今流れているのは二人が小さい頃、家族が撮ったホームビデオや大学時代の友人たちとはしゃいでいる楽しそうな動画などのスライドムービー。幼い姿から徐々に成長していく和樹の隣には、時折俺の姿も映り込んでいた。俺は和樹の夢を叶えるため、中卒で働くことを決めた。女手一つで懸命に俺たちを育ててくれた母親が、学費の工面に頭を抱えていたことを知ったからだ。和樹が憧れていた製菓学校は、2学年になると同時に、半年分のフランス留学があり、その分お金もかかる。俺が高校に行かず働けば、少しでも多く貯金ができると思ったのだ。母さんと和樹には反対されたけど、定時制高校に通うという条件で、なんとか押し切った。日中、ガソリンスタンドやコンビニで働き、夜は学校に通う毎日を過ごした。和樹が製菓学校への入学が決まった頃、俺も高校卒業資格を取得し、その後、運よく今の会社に就職することができた。弟の和樹の夢を叶えることが、俺の生きがいで、俺の夢でもあった。だから、今こうして和樹が楽しそうにしている姿を見れて、後悔もないし、幸せだった。ムービーが終わり、画面が切り替わる。俺はもう一度店内を見渡した。ここにいる全員が年齢や立場など関係なく、和樹のケーキを食べて笑顔になっている。信じられないくらいに暖かくて、泣きそうなくらいに幸せな時間だった。和樹の結婚パーティーも無事に終わった翌日、オフィスで朝の準備を済ませた俺は飲み物を準備し、社員にシュークリームや焼き菓子を配っていた。昨日の贈り物のお礼に、俺の会社の社員に渡してほしいと、和樹が朝から作っていたものだ。みんなが喜んでくれて、美味しいと褒めてもらえたのが、俺も嬉しかった。だがその後、給湯室で片付け中に、ひどい目にあった。突然コーヒーをぶっかけられた。幸い、コーヒーはそこまで熱くなかったが、あまりにも驚いて、俺は声を出せなかった。入り口の方を見ると、そこには紙コップを片手に持った金井が立っていた。覚えておけって言っただろ。使えない中卒なんてすぐにクビにしてやるからな。金井は嘲笑いながら俺にそう言い、持っていた紙コップと和樹の作ったシュークリームを俺に向かって投げた。
コーヒーがこぼれた床にシュークリームの残骸が散らばった。せっかく和樹がみんなのために作ったのに。中卒底辺の弟が開いた店なんて、どうせすぐ潰れるに決まってんだろ？そうだ。俺があちこちのサイトで低評価の口コミ書いといてやるよ。赤字経営が続くより、早く潰れた方がいいだろう？腹を抱え笑いながら、金井はその場を去っていった。俺は汚れてしまった床を片付けて顔を洗い、コーヒーをこぼしたと笑ってオフィスに戻った。その日から地獄の日々が始まった。以前よりも年下上司からの嫌がらせが悪化していく。毎日の罵倒はもちろん、急ぎでない仕事も次々に残業として命じられる。俺のタイムカードは定時で勝手に押されてしまうため、残業代なんて出るはずもなかった。早朝出勤も当たり前。少しでも反抗的な態度を見せると、弟の店がどうなってもいいのか？と脅してくる。されるがままの日々が続いていた。退職も考えたが、金井はそれすらも認めなかった。簡単に辞めさせるよりも、俺が金井の思い通りに動くことが楽しくなったらしい。体力的に、精神的にも限界を迎えそうな頃、和樹の店が無事にオープンを迎えたことが唯一の救いだった。でも、経営が軌道に乗るまでは油断できない。最近の金井は何をしでかすか、俺には想像できなかった。そんな日々を過ごしていたある日のことだった。いつものように残業を命じられた中、和樹から連絡が来た。プロのパティシエとしてスライドには使えなかったんだけど、でもこれ、俺のお気に入りの写真。そんなメッセージと一緒に一枚の写真が送られてきた。11年前のクリスマスの写真だった。小さな四角いケーキを前にしている俺と和樹は、とてもいい顔で笑っている。懐かしいなぁ。つい、そうつぶやいたとき、金井がオフィスに入ってきた。彼はこうして定期的に俺を監視してくるのだ。なんだお前、スマホなんか触らずに仕事しろよ。すみません。見せてみろ。金井はスマホを取り上げると画面に目を落とす。俺は次の罵声を受ける準備をしていたのだが、金井の声は一切聞こえなかった。金井係長？おい、橋本。この写真って。ああ、私の弟です。例のパティシエの。もう11年も前の写真ですけど。弟、お前の、この人が？金井は今までに見たことのない取り乱して混乱した姿でスマホをデスクの上に置いた。すると信じられないくらい俺に帰るよう促してすぐ帰っていった。金井の言動に不思議に思いながらも、その日は家に直帰し、翌日はいつものように朝7時に出勤した。普段と違ったのは、出社するとそこにはすでに金井が待ち構えていたことだ。今まですまなかった。俺は何の話だかさっぱり理解できずに立ち尽くしていたが、そのまま屋上へ連れられ、金井は頭を深く下げた。意表をつかれた俺は何も言えずに固まってしまう。金井が上司になってから俺はずっと彼に馬鹿にされ続けていた。正確にはその前から地味に嫌がらせを受けていたのだが、
突然、こんなこと言っても信じてもらえないと思いますけど、本当に今まで申し訳ありませんでした。そう言って、金井はまた頭を下げた。うつむいたままの金井は少しずつ噛み締めるように話し始めた。きっかけはよくわからないそうだ。気がついた時には兄の方が優秀で、金井は落ちこぼれの役立たずと呼ばれてきた。これまでそうやって家族に扱われてきたらしい。あのクリスマスの日もそうでした。金井は当時中学生。彼の両親は小遣いを与えるだけで金井を放置して、兄だけを出かけに連れて行くことが当たり前だった。家政婦がいつも夕食を作ってくれていたそうだが、そのクリスマスの日はクリスマスらしく、ケーキを食べたいと思った金井。家族全員でクリスマスを楽しみたい。そう思った金井は、せっかくならホールケーキを食べようと町のケーキ屋へ行ったそうだ。だが、どこもケーキは売り切れだった。このまま家出でもしたら心配してくれるかな。そんなことを考えていると、いつの間にか雪が降り始め、金井は悲しくなり、一人で涙を流していた。どうしたの？そんな時に誰かに優しい声で話しかけられた。金井に声をかけたのは、彼より少し年上に見える少年で、手には大きなケーキの箱を持っていた。それ、どこで買ったの？まだ売ってる？あ、いや、これは予約してたケーキだから、もうないと思うよ。そうですか。肩を落とす金井の顔を少年は覗き込み、少し考えてから箱を差し出した。驚いて少年の顔を覗き込んだ金井に、彼はこう告げたそうだ。俺ね、パティシエになりたくて、学校に通ってるんだ。このケーキは、俺の憧れの人が作ったんだけど、すごく美味しいから食べてみてよ。でも、せっかく予約したのに。大丈夫だよ。本当は自分で作るか迷ってたところなんだよ。家帰ったら作るから、これはあげるよ。じゃあ、お金払います。いくらですか？財布を取り出した金井に、少年は慌てて箱を押し付ける。いいよ、クリスマスプレゼント。寒いから、早く家に帰りなね。それだけ言い残して、少年は走って立ち去ったという。金井は走って家に帰り、ちょうど同じ時間に帰ってきた家族にもらったケーキを渡すと、金井の母は歓声を上げて喜んだという。金井が持っていた箱が有名なパティスリーのものだと気づき、さっきまで不機嫌だった様子が一変した。どうやらホテルディナーで出されたデザートが口に合わなかったらしい。母親に切り分けられたケーキは兄の分が一番大きかったが、それでも一緒にテーブルを囲めたことの方が嬉しかった金井は笑顔でケーキを食べた。それで、そのケーキをくれたのが、俺の弟ですか。こくりとうなずいた金井は話を続ける。兄とは違い、一流大学に行けなかった自分への劣等感を、俺を見下すことで何とか解消しようとしていたこと。兄への羨望や嫉妬がいつの間にかねじ曲がり、身代わりのように俺に攻撃していたこと。そして同じ次男という立場でありながら、家族に大切にされている和樹が憎かったということ。途中から涙を流して話す金井に、俺は何と声をかけてあげればいいかわからなかった。恨んでいないと言えば嘘になる。長い間、
自分の都合で好き勝手に馬鹿にされて、弟のことで脅されて、今更謝ったからといって簡単に許すことはできない。俺、実家の会社じゃなく、ここに就職するよう言われて、家を出されて、兄とは連絡も取ってないけど、それでもあの日、みんなでケーキを食べたことは大切な思い出なんです。そうですか。そんな時間をくれた弟さんに感謝しています。それで、なんか自分のしてきたことが恥ずかしくなってきて、お礼を伝えに行くよりもまず、橋本さんに謝らないといけないと思って。俺の顔を遠慮がちに見る金井。その姿が幼い頃の和樹と重なって見えた。金井係長の事情はよくわかりました。でも、今までのことを簡単には許せません。そうですよね。当然です。でも、弟には会いに行ってあげてください。え、いいの？いや、いいんですか？嬉しそうな顔で俺の方を見ていた。そういう顔でみんなに接すればいいのに、と、つい口に出しそうになる。はい、弟も喜ぶはずです。ありがとうございます。俺、頑張るので、橋本さんへの謝罪を受け入れてもらえるように頑張ります。後日、和樹から金井が店に来たという連絡があった。俺から大体の事情は話していたが、金井が名乗った後の第一声が、シュークリームを食べずにお兄さんに投げつけてしまってすみません、というものだったそうだ。謝罪と感謝を伝えた金井は、帰りに大量のケーキを買って帰ったらしい。実は、根っからの甘党だったそうだ。金井は、あの日を境に、うちの会社にとっていなくてはならない存在へと成長していった。俺への嫌がらせをやめたことで、最近人間性が良くなった。丸くなって話しやすくなった。などという声が上がり、見直されているらしい。もともと部下の能力を見極めた仕事の采配や、全体を見通してのスケジュール管理など、金井は仕事面での評価は高かった。本人は大切な取引先の息子という理由で今のポストにつけられているのかと思われていたが、実際は実力を認められての特例人事だった。ただ驚いたのは、俺に押し付けていた残業や早朝出勤での作業も先を見据えてのものばかりだったということだ。急がなくてもいいというだけで無駄な作業は一切なく、俺が作成したデータファイルや書類様式の数々が業務の遂行スピードを確実に上げていくことになる。俺は金井の代わりに係長の役職に就いた。金井は降格というわけではなく、営業部への異動が決まった。本人がかねてから営業部への異動を希望していたが、人間関係に問題があるという理由で異動は見送られていたらしい。今回の人事では、うちの部長と課長が推薦し、その希望が通ったそうだ。営業部とはフロアが違うため、勤務時間中に顔を合わせることは減ったが、昼休憩などに時間が空くと、特に理由もなく、屋上で飲み物を飲みながら話すようになっていた。あの時のクリスマス、和樹さんがケーキを俺にくれて、自分は帰ってケーキを作ったなんて、さすがパティシエだよな。いや、そんな短時間じゃ豪華なケーキはできないよ。でも、あの写真、あの時のクリスマスのものじゃないのか？確かにあの時、金井が見た写真は、
ケーキを持って帰ってこなかったクリスマスの日のものだ。ついに憧れのパティシエのケーキが食べれると、喜んで家を出て行ったのに、持って帰ってきたのが近所のスーパーの紙袋だったから驚いたのを覚えている。確かに和樹はパティシエになりたいから家に帰って作ってたけど、ほら、よく見ると食パンなんだ。食パン？驚いた様子の金井は俺のスマホを奪い画像を拡大し始めた。ケーキスポンジは焼きたてだと味が馴染まないらしい。かといって市販のものは売り切れだったらしく、当日中に作るにはどうするべきか考えた時に思いついたのが食パンを使うことだったそうだ。きれいに食パンの耳を切り落として生クリームとイチゴを挟んでデコレーションをしてクリームを泡立てる時間を入れても制作時間は20分だったかな。でもケーキに見えるんだな。まあ食パンのクリスマスケーキを食べたのもいい思い出だよ。和樹からその日あった出来事を聞きながら母さんと3人で作ったケーキ。いいことしたね。その子はきっと今頃家族のみんなと美味しく食べてるわ。と母さんが言っていたのを覚えている。完成したケーキを切り分けて一口食べると、俺たちは思わず顔を見合わせた。ケーキのつもりだったのに、こんなの。と、和樹は落ち込んだ。へこむなよ。美味しいじゃん。と励ます俺。母さんは空気が読めず、さすが未来のパティシエね。すっごく美味しいわ。このフルーツサンド。と、笑顔で言い放った。それがおかしくて、和樹と俺は涙を流しながら大声で笑った。その話を聞いた金井も耐えきれず笑っていた。俺も金井と一緒に笑っていた。季節はまた巡り、それぞれの日々を過ごす中で、それぞれの大切な思い出が増えていく。その時は小さな出来事に思えても、後からそれが幸せだったと気づくこともある。今日の俺もパソコンの画面に映る数字を睨み、金井は営業先へ向かう日々を過ごしている。彼に手土産を選ばせると、いつも決まって和樹のパティスリーでお菓子を買っているということが営業部の中では有名らしい。